今日は白菜漬けを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報を紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は白菜漬けを作りたいと思います。はい、ということで今回はジップ袋で手軽に作れる白菜漬けを作っていきます。通常ね、白菜漬けを作るときは1日以上かかったりするんですが、今回は漬け込み時間がたったの5時間で美味しく仕上がる方法をご紹介していきます。今回の白菜漬けはごま油が香ってとてもさっぱりとした白菜漬けです。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。白菜、塩昆布、鶏ガラスープの素、お砂糖、お酢、塩、ごま油、白ごま、唐辛子。今回はこちらの材料で作っていきます。まず白菜なんですが、重さで言うとですね、今この状態で約 640g になります。こちらは目安にしてみてください。そして今回ですね、塩昆布を使って味付けしていきます。そうするとね、昆布の旨味も加わって美味しい仕上がりになります。さらに鶏ガラスープの素も加えていきます。こちらも旨味の素になります。そして唐辛子も加えていくんですが、こちらはですね、辛いのが苦手だったり、あとはお子様が召し上がる場合は抜いて作ってください。ということで早速こちらの材料で作っていきます。それでは作っていきます。まずはじめにね、白菜を切っていきます。切る前に一度白菜を洗いたいと思います。まずこの芯の部分を切り落としてください。切り落としたらこう一枚一枚剥がれるので、1枚ずつ水洗いしてください。はい、水洗いしました。そしたらですね、軽く水を切って同じぐらいの刃を重ねてください。そしてだいたい4センチ幅ぐらいで切っていきましょう。はい、こんな感じで切っていきます。ではね、残りも同じようにだいたい4センチ幅ぐらいで切っていきます。はい、白菜はこのように切ってください。そしたらですね、このままここに塩を振りかけます。全体に絡めてください。ちょっとね、量が多いので、こういったね、大きめのザルとかボウルの中でね、まず塩を絡めてください。はい。で、ボウルの中でざっと絡めたら、今度はね、こちらをジップ袋に入れていきます。今回私はね、L サイズぐらいの大きめのジップ袋を使います。それではボウルにジップ袋をね、このように口を開いておいて、そして先ほどね、塩をまぶした白菜を入れていきます。はい、そしたらね、空気をちょっとね、含ませて一度口を閉じてください。はい、こんな感じです。この状態で一度シャカシャカ振ってください。これで塩がまんべんなく行き渡りました。そしたらですね、空気を抜いてください。少しね、平たくしながら空気を抜きます。はい。そして口を閉じてください。空気を抜いたらですね、こちらをバットの上に置きます。バットの上に置いて、この口を一度バットから出しておいてください。この上にこういったね、バットかまたはお皿などをね、置いてください。こんな感じで固定します。そしたらね、この上に重しとなるものを置いてください。何でも OK です。こういった油類とか、あとは2リットルのペットボトルとか、そういったものをね、活用していただくといいかなと思います。この上に一度置きます。この時にここの出しておいた部分に空気が溜まるので、またね、少し口を開いて空気を抜いてください。はい。で、このようにね、しっかりと空気を抜きます。そしたらですね、このまま重しを置いて30分置きます。そうすることで白菜から素早くね、水分を出すことができます。通常白菜漬けを作るときはね、1日塩で漬け込んだりするんですが、このように切ってから塩をまぶして上に重しを置いていただくと30分ぐらいで白菜から水分を出すことができます。ではこのまま30分置きます。それでは塩で漬け込んでいる間に鷹の爪だけ切っちゃいます。こちらをね、キッチンバサミを使って切りたいと思います。まず半分に切ってください。そして中の種を取り除きます。はい。で、種を取り除いたら、こちらをね、キッチンバサミで輪切りにしていきます。はい、唐辛子の準備はこれで OK です。スーパーとかにね、もうすでに輪切りになってるものも売ってるので、そちらをご利用いただいても OK です。
はい、30分経ちました。そしたら重しを取ります。今ね、こんな感じの状態です。30分ぐらいするとこのぐらい水分が出てきます。そしたら一度こちらの水分をしっかりと絞っていきます。それではボウルを用意してください。このね、白菜を絞っていきます。絞るときはですね、これをギューッとやってしまうとこの白菜が折れたりしてしまいますので、何枚かね、こうやって重ねて、そして指でグーッと押さえながら水分を絞ります。このね、白い部分に関しましてはそこまでね、水分がたくさん出るわけじゃないので、一旦ね、キュッと押さえてください。このように絞ります。絞ったものはボウルに入れましょう。葉の部分に関しましても指でグーッと押さえつけて絞ってください。はい、こんな感じです。では残りも同じようにしっかりと水分を絞っていきます。そうすることでね、きちんと味も染み込みやすくなります。はい、絞り終わりました。そうするとね、先ほどの3分の2ぐらいの傘になると思います。実際ね、30分漬け込むだけでもね、こんなに水分を出すことができます。そうしましたらこちらの出た水分は捨ててください。ジップ袋はまた使うので取っておきましょう。ではね、こちらに今から味付けをしていきます。その前にですね、まずこちらのお酢なんですけれども、少しね、ツンとした酸味を取りたいと思います。電子レンジ 600W で20秒加熱します。はい、20秒加熱しました。ちなみに今回のお酢は米酢を使用しています。米酢を使用していただくとまろやかな仕上がりになります。一般的な穀物酢を使うとすっきりとした味わいになるので、こちらはですね、お好みでチョイスしてみてください。そうしましたらお酢をね、熱いままね、白菜にかけます。そうするとね、味がね、しっかりと馴染みやすくなります。そしてここにあとお砂糖ですね。あとは鶏ガラスープの素、そしてごま油、あとは塩昆布ですね。そして唐辛子、あとは白ごまです。そしたらね、こちらを一度ボウルの中で和えていきます。もちろんね、ジップ袋の中でやっていただいてもいいんですが、ボウルの方がね、このようにしっかりと全体を混ぜることができると思います。はい、こんな感じでしっかりと混ぜてください。そしたら先ほどのジップ袋をまた用意してください。この中に白菜を入れていきます。はい、入れました。で、そしたら一度ね、ジップ袋の中でも軽くこのように揉み込んでください。はい、OK です。ではしっかりと空気を抜きます。空気をきちんと抜いてぐるぐるぐるっと口をね、すぼめます。あとはね、このキュッとした部分を輪ゴムで留めましょう。はい、こんな感じです。このように空気がね、入らないようにしっかりとね、空気を抜いて縛ってください。あとはね、こちらをつけるだけです。冷蔵庫でこのまま5時間漬け込みます。はい、5時間経ちました。こんな感じでね、しっかり味も染み込んで美味しそうに仕上がってます。中はこんな感じでしっかりと味が馴染んでます。ではお皿に盛りたいと思います。はい、これで白菜漬けの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにしっかりと味も染み込みました。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではいただきます。しっかり味が染み込んでます。そしてすごくさっぱりとした仕上がりになってます。噛めば噛むほど白菜の甘みも出てきますね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の白菜漬けのポイントです。まず白菜は根元を切り落として、そしたら1枚ずつきれいに洗ってください。根元の部分に土が溜まってる時があるので、結構ね、しっかりめに洗っていただくといいかなと思います。そしてしっかり水を切って、その後は4センチ幅ぐらいを目安に切ってみてください。もう少しね、短い幅で作りたい時は短い幅で作っていただいても大丈夫です。そして切り終わった白菜はボウルの中に入れて軽く塩もみしてください。そしてそちらをジップ袋の中に入れて上に重しを置いて30分漬け込みます。そうすることで白菜から水分が出て味が馴染みやすくなります。ただしね、漬け終わった後はしっかりと水分を絞るようにしてください。なんですけれども、根元の白い部分に関しましてはまだ少し硬いので、必ず指で押さえつけながら絞るようにしてください。ギュッと絞ってしまうと白菜が折れてしまうので注意していただけたらと思います。そしてその後ですね、調味料を合わせていくんですけれども、最初に調味料を合わ
わせる時はボウルの中でやっていただくと作業しやすいと思います。そして調味料が全体に回ったら、使っていたジップ袋の中に戻し入れて軽く揉み込んで、その後空気を抜いてしっかりと口を縛ってください。あとは5時間ほどつけるだけなのでとても簡単です。味の濃さなんですけれども、お好みがあると思うので、もしねちょっと塩分が足りないなと思ったら、塩もみ以外に少しね塩を加えてみてください。こちらはですね、一度作ってみて2回目からね味の濃さを調整していただくといいかなと思います。もしね食べる時にちょっとね味薄いなと思ったらね、お醤油をほんの少しかけていただくと味が締まって、こちらもまたね美味しく召し上がっていただけると思います。今回鷹の爪を入れてるんですが、辛いのが苦手な場合や、あとはお子様が召し上がる時はこちらは抜いていただいて OK です。そしてこの白菜漬けなんですけれども、保存環境にもよりますが、だいたい1日から2日を目安に召し上がってください。材料も手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は白菜漬けを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。